掃除してくれた。和紙を使って、金網の中に花や木の実を描きました。金網は雲のような形にして、中で風で紙が動く形を楽しめます。光によって、いろいろ、感じ方が変わります。空気の流れと光を感じていただけたらいいと思います。それから、自然の色を使っているので、自然の色とこの壁の色の調和を、合ってるところを分かっていただけたらいいと思います。とにかく、そうですね、風や雲や、光を表しています。
す。